こんにちは、こんにちは、カエルです。メリークリスマス。というわけで、僕があんまり今大きな声で喋れてない理由っていうのがありまして、こうめっちゃ人がいるんですよ。でさらに今何してるかっていうと、何か所か釣り堀跡があるんですけど、ここの釣り堀跡にはね人がいなかったということで、一人で網持ってガサガサしてるんですけど、まあ俺がここに来た理由として、まあやっぱりクリスマスだからフライドチキンが食べたいなと思って来たんですけど、フライドチキン買う金がないのよね。というわけで、外来種の亀でフライドチキン。いやもうね、本当に俺フライドチキンが食べたいのよ。外来種の亀何かっていうと、ミシシッピアカミガメなんですよ。亀って実は食べることができて、食べる部分としては手とか足なんですけど、肉付きがねめちゃくちゃいいんですよ。ということはもうフライドチキンに適してるんじゃないかと思いまして、今日はねフライド亀を作って食べていこうと思います。ここには亀が捨てられたっぽくて、こっち側は土なんで、さらに亀が繁殖してるようなんですよね。でも地元の方によると、ここに100匹ぐらいいるということで、もう捕まえたいんですよね、さっさと。もう寒すぎる、ここ。マジでこれ2度ぐらいだから、本当に。素足は寒すぎる。亀捕まえるときって、あんまね、ガサガサはできなくて、どっちかっていうと足で踏んで、何かに当たったら亀か石か、それとも他のゴミなのかを探るっていうことなんですけど。亀かもしんない。これ何？亀っぽいの見つけたんだけど、これ亀かな。え、待って待って待って、亀っぽいの見つけたんだけど、え、なんか踏んでる。石よりも軽いんだけど。あ、冷て。え、亀じゃね？岩やん。亀は冬何しているかっていうと、越冬しているんですよね。亀は変温動物って言って、体温が周りの気温や水温によって左右されるんですよ。一方人間は高温動物って言って、気温によって体温はあまり左右されないんですよね。亀は変温動物なので、寒くなると活性が低くなるんですよ。で、どこで越冬してるかっていうと、まだこの寒い中であったかい場所、そう、土の中なんです。土の中といっても、こういう土の中じゃなくて、どちらかといえばど真ん中のドブの下とか、こういう水草の下で越冬してるんですよ。ただカメがいくら探してもいなすぎる。そしてこういう岩があるから紛らわしい。寒すぎて死ぬわ、こんなの。あったかい、あったかい、あったかすぎる。あー寒かった。ここって朝来ると水面が凍ってるんですけど、つまり気温が冷え込んでる今、ゼロ度になろうと仕掛けてる瞬間なんですよね。はい、というわけで森に来ました。はい、というわけで森に来ました。なんで森に来たかってことなんですけど、あの後3日間ぐらい亀を探したんですけど、全然見つからなかったんですよ。で、この動画が編集とかも考えると、クリスマスに間に合わないなと思って、というわけで急遽企画変更しました。というわけで今回は、身近な森にもいるカミキリムシの幼虫を使って濃厚なシチューを作っていこうと思います。うお、ミルワーム出てきた。ミルワームみたい。なんで俺、ミルワームってゴミムシダマシの幼虫なんですけど、これもゴミムシダマシの幼虫ってことかな。あ、で、そうそうそう、裏話なんですけど、亀を撮影してた場所ってめちゃくちゃ遠いんですよ。だけどあの場所って乗り物で行くと、近くに乗り物を置ける場所がないし、置きだとしても私有地とかになっちゃうんで、自転車で行ったんですよ。で、自転車で行ったはいいものの、あの場所自転車で2時間ぐらいかかるんですよ。2日目も同様に自転車で2時間かけて行ったんですけど、そこの地元の方からこっちの方がいるよっていうのを聞いて、先日と違う沼の方に行ったんですね。そこの沼だったら浅いし、亀の甲羅が見えたりもするよって言われたんで、あ、じゃあさぞかし取りやすいんだろうなって胸に期待を膨らませて行ったんですけど、見た感じ本当に浅かったんですよ。で、あの土手から足を一歩踏み入れた瞬間に、もう底なし沼だったんですよ。ここが沼だとしたら、もうここ地面に見えるじゃないですか。ここ踏んだらもう腰まで行くんですよ、一気に。で、もがこうとするとどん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 埋まっていくんですよ。もうこれやばいなと思って、その時靴、まあ靴って言ってもサンダルを履いてたんですけど、サンダルを脱ぎ捨ててなんとか抜け出せたんですけど、まあ、服が泥まみれだったり、いろいろなんて言うんだろう、まあ、そういうことになっちゃって、まあ、近くに川があったんで、まあ、近くって言っても100メートルぐらいあるんですけど、そこに素足で歩いて体を川で洗ってたんですよ。そんなことしてるうちに、もう日が暮れちゃって、2時間かけて行ったのに、ただ沼に埋まって帰るっていう、もう本当に。いやーでも楽しかったです。結局この通り亀は見つからなかったんですけど、それにしてもカミキリムシがいねえな。カミキリムシはこのどっちかっていうとね、黒いところよりも白いところにいるんですよ。この木も一応白いところあるから、そこにいるんじゃないかな。これとか食痕ですよね。だけどこの食痕は今年のものではないんだよな。この木はちょっと白いから期待できますね。うおー、いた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 、でっか、え、でっか、でっか、3匹目ゲット。1匹いるってことはね、何匹かね、おー、いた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 、1匹いるってことはね、何匹か卵を産みつけてる可能性があるんでね。早速2匹目ゲット。よっしゃ、ここいるぞ。いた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 、2匹いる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 、でっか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 、待って、どうやって、おー、さっちた、びっくりした。え、3匹いる、いないか。え、こっちにもいた。やばい、この木めっちゃいいんじゃん。おーおーおー、このケツはそうだよな、めっちゃいいんじゃん。おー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 、クワガタだ。クワガタはまあ幼虫の中では美味しい方だと思うんですけど、カミキリムシよりかは美味しくないんですよね。今回はね、やっぱりクリスマスということで、贅沢にね美味しいものだけ食べたいので、逃がしてあげましょう。さすがにもうカミキリムシはいないんじゃないの。おー、いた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 、出てきた出てきた、まだいるんだけど、しかもちゃんとでかいんだよな。
どっちかっていうと蜂がいそうなんだけど、スズメバチって女王バチと一部の寄生された蜂が越冬するんですよ。そいつらって結構柔らかい木の中にいたりするんで、まあいそうかなと思ったんですけど、まあいないっぽいっすね。それでは大量に捕獲することができたので、早速家に帰ってシチューを作っていきたいと思います。それでは早速シチューを作っていこうと思います。今回使うのはバターで、バターがないので今回はマーガリンで代用します。そしてシチューの素、シチューの素がなかったんで、このクラムチャウダーっていうほぼシチューなんですけど、これを今回は使っていきます。そして玉ねぎ、じゃがいも、人参、さらに牛乳と胡椒、これを使っていきます。そして主役として、どこのご家庭にでもある幼虫を使っていきます。そしたらまずはこれらの野菜を切っていきます。今回はしっかり煮込んでいくので、じゃがいもと人参の皮はそのまま使っていこうと思います。野菜の切り方なんですけど、特に切り方はこだわらずに少し大きめに切っていきます。カレーとかだと具材が少し溶けることによってより味を引き出すという感じですが、シチューはどちらかというと具材本来のものを楽しみたいので、カレーに比べてだいぶ大きめに切っていきます。イメージ的には乱切りで切っていきます。次は早速幼虫を炒めていきます。まず火をつけて、ここにバター風味のマーガリンを入れます。そしたら幼虫入れて、ね、軽く炒めましょう。そして幼虫が伸びてきて少しねこんがりした色になってきたら、一旦幼虫を取り除きます。というのも幼虫は柔らかくてタンパク質なので、熱しすぎるとカリカリになっちゃうし、今度野菜を炒めるときにぐちゃぐちゃになってしまうと思うんですよね。というわけで次はさっき切った玉ねぎを入れていきます。この時にね手でほぐしてから入れるとよりね美味しくなります。火は中火のままじゃがいもと人参も入れていきます。僕ダイソーの鍋なんだけどさ、ここクソ熱いんだけど持てないんですよねこの鍋、どうすればいいの。まあいいや。そして軽く炒めれたら 200ml 水を入れます。コップ1杯分がだいたい 200ml なんですけど、この時にちょうどねこの野菜が浸かるぐらいがおすすめです。そして次は牛乳を 100ml 入れます。一般的なコップの半分の量ですね。そしたらここにさっきの幼虫を戻して弱めの中火で蓋をして20分間待ちます。それでは20分経ったので開けてみようと思います。オープン。うわうまそう。そしたらここにシチューの素をね2つ入れます。クリスマスといえばやっぱりケーキとかフライドチキンってイメージが強いかもしれませんが、寒い冬に食べるこの濃厚なあったかいシチューも最高ですよね。そしてルーが溶けたら、ここに入れれば入れるほどスパイスのいい香りが出るんで、贅沢に粗挽き胡椒をたくさん入れていきましょう。というわけで完成しました、カミキリムシの幼虫の濃厚クリームシチューです。それでは人参からいただきます。マジでうまいんだけど、正直に言うとこの人参はカミキリムシが入ってるから美味しいとかじゃなくて、シンプルに美味しい。カミキリムシの味はしないかな。柔らかいしちゃんと煮込んでから人参が甘くなってるんだよね。次はジャガイモいただきます。柔らか、めっちゃうまいんだけど。ジャガバターのジャガイモってホクホクしてて柔らかいじゃないですか。だけどそれが煮込んであるからもう余計に美味しい。次は玉ねぎいただきます。玉ねぎって生のまんまだと辛いですけど、しっかり火を通せば玉ねぎも柔らかくなるし甘くなるので、本当にシチューはクリスマスにもってこいの料理なのかもしれませんね。それでは本題のカミキリムシいただきます。うまー。なんでこんなうまいのカミキリムシの幼虫って。クリームシチューよりもクリームシチューなんだよな。なんて言うんだろう、もうカミキリムシが濃厚すぎて噛むと弾けるんだけど、超絶クリームシチューって感じ。生臭さとか泥臭さとか全くないし、やっぱり昆虫界のトロって言われてるだけはあるわ。本当にうますぎる。いやマジでうめえ。2匹まとめて食べよう。うまー。最後に卵とかチーズを混ぜてみても美味しいかもしれないですね。俺サンタさんへのお願い、カミキリムシの幼虫にしとくわ。なんで本当にみんな食べないの。いや食べるべきだよこれは。普通に冷えてきたし家の中でゆっくり食べようかな。というわけでね、皆さんもぜひカミキリムシの幼虫を使ったクリームシチューぜひ食べてみてください。今までの中で一番おすすめできます。癖はないしむしろ旨味しかないっていう。よしじゃあとりあえず一人でシチュー食べようかな。家の中で寒いし。いたすごい神秘的な色をしていますよね。ちょっと待って言うんだけど、待って、蛇。熱した油にイン。今年の動画を締めくくろうと思います。